このめっちゃキモい生き物は誤解。海などに住むフサフサな全虫である。関係動物のグループの一つ、タモウ類の総称で、誤解類とも言う。イモムシとミミズを足して割ったかのような外見を持ち、半透明の体の背面に一本の血管のような心臓が走る。体が数多くのリング状の節に分かれ、タモウ類という名前の通り節ごとにフサフサな足、イボ足が並んでいる。また、他の関係動物の頭はシンプルであるが、ゴカイの頭には目や触手などが生えている。今日はそんな鳥肌もののキモキモ生物、ゴカイやその他タモウ類のネットの反応を見ていこう。今日の動画は全部閲覧注意です。これなんてお魚や？マグロや。寿司とかでたまに見るやつやな。みんなちっこい。想像の範囲外にキモくて草。なんやこれ？ゴカイやん。ユムシやろ。バチ抜けやん。バチこんな早くねえだろ。イソメやろ。キモいもん見せるな。ワイの皮膚下によくおるわ。釣りするやつってよくゴカイとかイソメ触れるよな。希少すぎて無理やわがちで。絶対に割り切れん。くそキモくてゾワゾワするわ。これ実際にこんな泳いでるん？加工？繁殖活動。ええな関東やろこれ。関西はここまでバチ抜けん。これ食えるんか？これお魚さん大歓喜やろな。釣り人ならよく見る。ワイがこの時間に海辺を散歩してたとしてふと海を見てこんなんなってたら発狂するわ。誤解の類が水性でほんま良かったわ。あいつらキモすぎる。海ケムシとか陸でも割と高速移動するし。こんなボディで高速移動できるんか。閲覧注意、海ケムシとかいう地獄の生き物。ギャー。グロ。なんやこれ。思った以上にキモい。はぁ？これ普通に海水浴場とかでも泳いでるで。食うとるやつおったな。一匹だけならそうでもないやろ。泳ぎは上手。水質汚染や不栄養化で爆発的に繁殖する。海で見かけたらナマコと思うかも。泳ぎ方が全然ちゃうからすぐわかる。ナマコって泳げんの？そこに転がしてんのしか知らんわ。ナマコだって貝だって泳ぐぞ。オニイソメとかいうヤバすぎる生物。化け物だろこれ。新手のエイリアンか。グリードのモデルってこれかな。こわ。自宅の水槽にいつの間にか紛れ込んでることあるよな。こんなの出てきたら気絶するわ。初めて見たたまげた。すげえな。でっかいキスが釣れそう。こいつ引っ張り出すと、周りのやつも繋がってるらしいね。多頭生物ってこいつぐらい？奇形除いて。捕食の仕方が完全にエイリアン。モンゴリアンデスワームって本当にいそうだな。閲覧注意、怖すぎ。おっさん実は自分のアクアリウムに巨大ワームが生息していたと判明。一年間気づかず。水槽掃除してたら出てきたらしい。一年間気づかなかったという。おそらく夜に活動していたとのこと。怖いわ。普通に怖いわ。こんなんいたら失神するわ。わぁ、む。ワーム、せっかく水をきれいにしてたのに。こいつ夜になると布団に潜り込んでくるから注意が必要。魚食っちゃうの？苦手やわワーム系は。どっから入ったんだよ。こいつ水槽掃除してないな。閲覧注意、カリフォルニア州のビーチに大量のユムシが打ち上げられる。ひえぇ。なお、ワイの逃げ気味の模様。見せてみ。不揃いすぎるだろ。同じっすか？チヌ釣り行きてぇ。ワイの半分もないやんけ。臭そう。鳥さんウキウキで草。無数の血丸々で草。食えるんだよなこれ。きめぇ。翔太の寿司の韓国編で出てきてた気がする。いいなぁ。カリフォルニアって本当に海が豊かなんやな。カリフォルニア最高やからな。誤解を漢字で書くと、誤解、砂に住む貝ことなり、決して、誤解とは表記されないので、そこは誤解なきよう。主に干潟や岩礁に生息し、泥や砂の中にある有機物を食べて生活する海洋生物。オニイソメのようなどう猛な捕食者や、ケヤリムシのような固着性のろ過接触者もいる。繁殖は卵生のほか、分裂などの無性生殖で行う。ミミズとは異なり、オスとメスの区別があるほか、体節は成長するごとに増えていく。天敵は他の肉食、雑食海洋生物、魚、カブトガニなどや干潟にやってくる水鳥。主に釣り餌として利用され、釣り具店で初めて遭遇したという人も多いのではないだろうか。使用方法としては釣り針の先にちぎったゴカイを引っ掛けて、釣り糸を垂らすという方法がメジャー。一部の種類は起こると口から黒い牙を出して噛みつく。海ケムシに至っては毒針があるので取り扱いには注意。閲覧注意、ユムシって名前の卑猥な釣り餌。どうしてこうなった？なんだ南沼エビか。美味しいって噂聞いた。これ食うブログあるよな。え？こんなん食べるアホいるの？韓国だと刺身で食うんだろ？しかもポピュラーとか聞いたぞ。
見た目がグロいってだけで食べないのは普通に食ってるやつに失礼。知るかキモいもんはキモいんじゃ。俺はお前のことうまそうだと思うけどな。ケツとか特に。超絶閲覧注意。韓国でポピュラーな酒のつまみ、ケブル。キモすぎる。すべてが汚らしい。隣の席で食ってたらマジギレするレベル。最小限こんなもん食うのかよって思ったけど、日本人もナマコの酢の物とか食うだろって言われてそっかって思った。日本だってナマコ丸々出さないだろ。水中のモフ生物。意外と可愛いけど猛毒注意な海ケムシ、閲覧注意。通常は海底の砂の中に潜っている。頭だけを砂の上に覗かせていることもある。夜行性で夜は海中を速い速度で泳ぎ回るそうだ。肉食でオキアミ程度の大きさであれば丸飲みすることもできる。だがその神秘的うねうね感は癖になる。生物を飼育していると個体が偶然混入して水槽内で大繁殖することがあるそうで、アクアリストにとっては天敵とされているそうだ。うよう、鳥肌もんなんだが、このうにょうにょ具合が底なしにキモ多い。南極の海底にいる虫、なんかすごい。名前ウラギシカ、ギガンティア。学名、エウラギシカ、ギガンティア。多毛類、5回目、ウロコムシカ。生息地、南極の海底。南極の海底に住むウロコムシカの一種。普段は体の中に顔を埋めている。はい、めっちゃ綺麗なんだな。ダスキンかよ。怖よ。歯が生えてるんかこれ。毛なんか？ここまで金色の生物おるか？金眼有しとるやろ。地球外生命体やんけ。虫イコール地球外生命体説ってマジちゃう？虫言うても昆虫ではないな。海ケムシやん。誤解やん。青い染めと大差あらへん。海ケムシは毒あるけどこいつはないんか？素手で触っとるけど。ウロコムシ系は結構綺麗。口元パカー。でにんまり。笑っているように見える奇妙な深海の生き物、ワーム形状注意。あら、かわいい。なわけないだろが。不気味すぎるだろ。うわぁ、キモい。誤解の類であることはわかる。イソメー。鬼イソメなら1メートルオーバーもザラにいるけど、普通の誤解ならこんなもんやで。誤解ってうまいの？探偵ナイトスクープで食ってた。フライにして梅ソースつけてたけど悪が強すぎてまずいらしい。誤解うまいらしい。ごくり。それは誤解です。ベトナムじゃ普通に食うらしい。塩コショウで炒めたら美味しいかもな。あんなもん食うなんて豪快だな。そりゃお魚いっぱい釣れるよな。